んは。読んだ本について語る本のひととき、ラジオ感覚でゆっくり聞いていってください。今回は瀬尾舞子さんの本を7冊紹介していきます。まず1冊目は、そんな時は書店にどうぞ。昨年の12月に出版されたエッセイ本です。書店というタイトルの言葉と、もうカバーが可愛くてついつい惹かれて買いました。私はこの本が瀬尾さん作品の初読みだったんですが、こんなに楽しい人だったとはと思ってぐいぐい引き込まれました。エッセイの中では書店と書店員さんへの愛がもう溢れていて、そんなに読書家ではないそうなんですが、書店に行くのが好きという瀬尾さんの書店に対する愛情と感謝の気持ちが綴られていて、本屋さんっていいなぁと再認識させてくれます。本屋大賞を受賞したことをきっかけに関西を中心に書店巡りをされたそうで、時にはアポなしで一人で突然訪問されていて、まるで敏腕営業のように振る舞いながら他の作家さんの本も売り込んでみたり、たまたま通りかかったからといった書店で瀬尾ですって言いながら訪問したらクレーマー扱いされたりと、もうそんなことあるのっていう書店員さんとのやりとりがもうユーモアたっぷりに綴られているんです。書店員さんや編集者さん、出版社の社長さんたちとのやりとりも綴られていて、出版業界の裏側だったり、サイン本ってこんな風に作られて書店に並べられているんだというその状況とか、思わず笑ってしまう瀬尾さんのツッコミとともに軽快なエピソードが満載となっています。そして瀬尾さんの飾っていない人柄がすごく面白くて楽しくて素敵な人なんですよね。そんな瀬尾さんが描く作品をもっと読みたいなと思わせてもくれる本なんです。私はこのエッセイを読んでから他の作品も手に取ったんですが、もうどれもこれも瀬尾さんの人柄がもうにじみ出ていて、小説を読んではエッセイに戻ってきてとも何回も読み返しました。今回のエッセイは水林社という出版社から出されていまして、書店さんに何かできないかという思いと、閉店する本屋さんがなくなってほしいという思いを込めて、この本の印税と収益は書店さんのために使うとして出版されているんです。この出版社の社長さんと瀬尾さんのやりとりもまたもツッコミ&ダジャレ満載で面白いんです。だけど書店さんや読者に対する思いが伝わってきて、作家さんのこういう思いを目にすると、これからも書店で本を買っていきたいなと感じました。そして来月の4月にはこの水林社さんから瀬尾舞子さんの新作ありかという作品が出るそうなので、これも楽しみですね。私もサイン会とかあったら行きたいな。それまでにも絶対瀬尾さんの作品を全部揃えて持っていきたいぐらいです。ぜひ瀬尾舞子さんの作品が好きな方も、瀬尾さんの作品はまだ読んだことがないという方も、瀬尾さんの人柄と書店愛に引きつけられる一冊だと思います。2冊目は、私たちの世代は。2023年の7月に出版された単行本です。この作品はコロナ禍による学校生活や自宅での自粛生活で何かと制限され、思い通りに過ごせない毎日を過ごしてきた小学校3年生の2人の少女が、楽しかった学校生活を失い、得るはずだった経験を奪われる日々を経て、模索しながらやがて大人になり、新たな自分の道を進んでいくという物語です。感染症や閉塞感の中で成長する若者の苦悩と、前を向く姿勢がリアルで
苦しさや切なさの中にも温かさが描かれている作品でした。物語は母子家庭で中学生になりいじめに遭ってしまうサエと、コロナ禍の休校明けに友達と会う約束を果たせず、それ以来心の支えをなくし引きこもりになってしまう小春という2人の少女が登場しています。ストーリーはこの2人の主人公の現在と学生時代が交差しながら進みます。コロナ禍で学校生活を送ってきた人たちを指すディスタンス世代とかマスク世代というの言葉があるそうでして、この時代の子はコミュニケーションが希薄なんでしょうとか、様々なレッテルがあるというのも私はこの作品を読んで初めて知りました。確かにこれまでのような密接なつながりとか関わりは失ってしまったかもしれないですが、手紙や SNS などこの時代があったからつながりを作ろうとして、そこで出会えた人や気づけたこともあるというのを教えてくれます。そして自分にとっては些細だと思っていたことが誰かの支えになっていたり、逆に自分を支えたいと思ってくれる人がいるというのがどれほど心強いかというのもね、気づかせてくれるんです。作中ではこの少女たちと家族との関係性も描かれていて、サエの母親はこんな時だからこそ助け合って楽しく過ごそうという人で、明るくて前向きなんです。彼女自身は人一倍苦労を重ねてきた人なんですね。その分人とのつながりの大切さもよく知っていて、暗がりの中でぽわっと光を放っていて、道しるべを作ってくれるような人柄がとても好きでした。喪失感や孤独感だけではなくて、愛や幸せを見出すこと、人との関わり合いで得たものや支え合いの大切さが胸に響きます。コロナ禍という不安や恐怖を感じてきた時期をもがきながらも必死に乗り越えてきた自分たちをよく頑張ったねと言ってくれるような優しさも感じさせてくれる一冊です。またコロナ禍というのはこのマスク世代とかこの世代に限ったことではなくて、全世代の人がみんな同時に経験した時代でもあると思うので、あの頃があって変わってしまったなという人や、どう進んでいいかわからないなと思っている人、その時代を乗り越えてきたすべての世代におすすめしたい作品です。3冊目は救えば手には、2022年に出版された単行本です。帯には究極に優しい物語と書かれているんですが、もう本当に優しい物語でした。大きな展開というのはなくて、ちょっとゆるさもあるようなくすっとしながら終始穏やかな物語で、瀬尾舞子さんの柔らかくて優しい言葉が心地のいい余韻を残してくれます。小説の展開の面白さを求める方にはちょっと物足りなさがあるかもしれないですが、私はこのゆっくりと進む日常の物語とちょっぴり不思議が好きでした。主人公の匠は小学生の頃から特に秀でたことがなくて、勉強も運動も何をやっても普通で平凡であることがコンプレックスだったんです。そんな中、中学3年生の時に自分にはエスパーのように人の心を読めるという特殊な能力があることに気づくんです。ところが大学生になりバイト先で出会った常盤さんという女性はとても辛そうで悩みを抱えているようなのに、匠に心を開いてはくれなくて、心が全く読めないんです。どうにかその辛さを読んで何とかしてあげたいという匠と、匠に関わる人たちとの温かな物語となっています。
バイト先の店長もこの同僚の常盤さんもちょっとね一癖も二癖もあって、パッと見た印象はまあ良くないんです。もう口が悪くて何かにつけて文句を言う店長に会話をしようと話を振るもはぁとか一言しか返ってこなくて、会話が全然成立しない常盤さんなんですが、匠はこの二人とコミュニケーションを取ろうとあれやこれや時に心を読みながら関わっていくうちに、二人の背景が少しずつ見えてきて、今自分に見えている一面だけがこの人じゃないんだなというのも知っていくんです。この店長もねすごく分かりづらくてちょっとめんどくさいんですけど、だんだんとねきっと悪い人じゃないんだろうなっていうのは分かってくるんですよね。で、匠はこの人の心が読めるという特殊能力にすごくこだわっていて、これがないと自分には価値がなくなってしまう、ただの普通の人になってしまうと思い込んでいるんです。だけど次第に普通ってなんだろう、これは本当に特殊能力かということに気づいてくるんですね。自分には何も特別なことはないと思っていても、その行動が実は誰かにとっては救いになり、前を向くきっかけをくれる特別な存在になることもある、そう感じさせてくれる作品です。誰もが少なからずコンプレックスや隠したい過去、悩みを抱えているんだと改めて感じるのと同時に、そんな思いを救い取ってくれるような救いを感じさせてくれる一冊です。4冊目は夜明けのすべて。2020年に単行本、2023年には文庫本が出版されています。昨年2月に映画が公開されて、第79回毎日映画コンクールの受賞作品でもあります。そして先日行われたアカデミー賞では、最優秀作品賞と三宅翔監督の最優秀監督賞、そして上白石萌音さんの最優秀主演女優賞と3冠を受賞されています。映画を見たという方も多いですかね。私はまだ見ていないんですが、原作と違う部分も多いようなので、原作と合わせてこちらも見てみたいです。この作品は PMS を抱え、月に一度感情がコントロールできずに怒りを爆発させてしまうミサと、パニック障害を抱えて充実していたはずの生活がままならなくなり、生きがいも気力も失った山添くんが、自分にできることは少なくとも相手のことは助けられるかもしれないと思うようになり、少しずつ希望を見出していくという物語です。この本を知った時に PMS とパニック障害という言葉に少しは症状を聞きかじったことがあったんですが、その心情などを思うと辛いかなと構えていた部分があったんですが、読んでみると二人の支え合いながら相手の苦しみを減らしてあげられるかもしれないという思いがね、もう優しくて温かい気持ちで包み込まれました。ただ症状が出る描写は当事者の方は苦しさを感じてしまうかもしれないです。作中の二人のやりとりの中には、二人を見守りたくなる場面やユーモアもねたくさんあって、苦しさも描かれているのに優しくて楽しくなる空気感もあるんですね。二人の関係はお互いに支え合うものではあるけれど、恋愛とも友情とも違っていて、互いの事情と孤独を知る同志のような存在なんです。苦しさや辛さは当人でなければわからないところもあるだろうし、
抱えている症状が違えば辛さは同じじゃないと思うこともあるだろうと思います。そんな不安や孤独と向き合う中でお互いが救いになることもあると気づいていく二人の心の変化や繊細な心理描写が本当に丁寧に描かれていて、そっと寄り添い希望を灯してくれるような気持ちになりました。瀬尾舞子さんはご自身もパニック障害であられて、この本を執筆するにあたって暗い話にならないように、病気を抱えながらでもどこかほっとできるような話になればいいなと思いながら書かれたそうなんです。作中には生きがいを見つけるのは難しいけど楽しみを見つけることはできるという言葉があるんですね。思うようにいかない日々や今まで何ともなくできていたことが急に辛いと思った時も楽しみを見つけたり楽しみを作ることもできるんだということをもう優しく見せてくれるのではないかと思います。作中には主人公の2人が勤める会社の社長をはじめとする社員の方々との関わりも描かれていて、皆さんね、とっても穏やかで張り詰めた空気も和やかにしてくれるんですね。で、かわいそうとかそういうのだけではなくて、当人たちもそうだと気づかないくらいの優しさを持ち合わせた人たちなんですね。職場の理解というのも大勢の人がいますからね、難しいと思うんですが、少なくともこの本を読んだ私は作中の職場の人たちのようにそっと優しさを忍ばせられる人でありたいと思った一冊です。5冊目はその扉を叩く音。2021年に単行本、2023年に文庫本が出版されています。この本は青少年読書感想文全国コンクールの高等学校の課題図書にもなった本で、文庫本で216ページと比較的短めなので読みやすいです。短いからかもう余計にまだまだ読んでいたかったという気持ちもありますね。切なさもあるんですが、もうそれを凌駕するぐらいの温かさで満たされました。物語は主人公の宮地という男性がある日ギターの弾き語りに訪れた老人ホームで、介護士渡部という青年が演奏する神がかったサックスの音色に心を奪われる場面から始まります。神様のような存在に出会った興奮に突き動かされてホームに通うようになった宮地は次第に入居者たちとも親しくなっていきます。この作品は音楽と人が奏でる確かな希望の物語となっています。この宮地はミュージシャンの夢を捨てきれず、親からの仕送りで怠惰に暮らす29歳無職の、いわゆるボンボンですね。なんですが、この作品は青春小説でもあるんです。仕事もせずフラフラしていて社会を知らない宮地はやりたいことも中途半端で、あの頃が懐かしいなと思い出しては動き出すこともできずにいる、そんな宮地が音楽と老人ホームの人たちとの関わり合いの中で自分と向き合い、人と共有する時間の大切さも知り、行き止まりだと思っていた道を開いていく、閉じこもっていた殻を破るように背中を押してくれる作品です。この宮地と渡部という青年は全く違う性格の2人で、この介護士の渡部くんは冷静で現実的な考え方をする人で、淡々とした話をするんですね。で、一方の宮地は音楽で何かしたいという思いは強いものの、いまいちまとまっていなくて、でももう素直で一生懸命で
意外に情に熱いんですね。で、この2人の会話の方向性も熱量も全然違うんですが、掛け合いがもう面白いんです。軽やかで面白さがあって、それでいてその人物の心情を丁寧に書き出しているこの瀬尾麻衣子さんの文体がとっても温かいです。そしてこの老人ホームの方々との関わりを通して人とのつながりや誰かを思う気持ちの温かさが伝わってきます。老人ホームではこの宮地はボンクラと呼ばれて、暇だろうから買い物してこいと毎週買い物を頼まれるんです。ここで過ごすお年寄りの方たちとの交流をしていくうちに、人と向き合うことを知り、向き合った時その人の思いや抱えているものに気づいていきます。この交流は人とのつながりの中にある愛に優しく包まれるような気持ちになります。この本は行き詰まりを感じている人や軽やかで優しい物語が読みたいという人におすすめしたい一冊です。そしてこの介護士の青年でサックスを演奏する渡部くんに心当たりのある方はまた別の楽しみも感じられるのではないかと思います。6冊目は戸村飯店青春100連発。2008年に単行本、2012年に文庫本が出版されています。2008年には坪田ジョージ文学賞を受賞されていて、大人も子供も楽しめる作品というのが選ばれるそうなんですね。この本は確かに大人も学生生活やこれからの進路、兄弟や家族との関わりに悩む学生さんにも読んでみてほしい作品です。私はこのタイトルとカバーと見るからに面白そうだなと思いながら手に取りました。もうね、面白いと思いながら読み進めていたら、不意に泣かされてほっこりほこほこな気持ちになる作品でした。この作品は大阪の下町にある中華料理店戸村飯店の息子2人を描いた物語です。この2人の兄弟は性格も外見も正反対で、高校3年生の長男平介は昔から要領が良くて頭もいい、しかもイケメン。一方の高校2年生の次男康介は勉強が苦手で単純で、イケメンではないかもしれないけど誰からも愛される明朗快活な野球少年。そんな2人の視点で描かれるユーモアあふれる青春小説です。この兄弟はお互いに不器用でして折り合いが悪く、お互いに自分にはない部分を持っていていいなと思いながらも、それを認めたり口に出したりすることができずにすれ違っていくんですね。私も兄弟がいて妹なので、人生の先を行く兄の姿を見ながら自分はどうするかと考えていく康介の姿や、一緒に住んでいる時はもう煩わしくて、離れた時にどうしてるのかなって気にかけるような兄弟の関係性や距離感にも共感しながら読みました。2人の関係と距離感がもう兄弟のリアルで絶妙なんですよね。この兄の平介は地元の空気感が苦手で、高校卒業後は東京の専門学校に通い出すも、自分の才能に自信がなくなったり、好きなことは何だろう、何がしたいんだろうと自分を模索していきます。一方の弟は学生生活に精を出しながらも、卒業後は父の店を継ぐつもりでいるんですね。しかしある日を境に自分の進む道がわからなくなってしまうんです。
兄弟2人が迷いながら悩みながら自分の道を探して成長していく姿が笑いもありコミカルで、そして家族との関わりも温かく描かれています。この2人を取り巻く周りの友人やバイト先の店長やお店の常連さんたちもまた瀬尾舞子さんらしさいっぱいの個性豊かな面白い面々で、テンポも良くてイメージしている大阪の方の気さくでもうちょっと近いかなと思う距離感もいい味を出しています。ぜひ笑って元気が欲しい方や爽やかで温かい本が読みたいという方におすすめの一冊です。7冊目は君が夏を走らせる。2017年に単行本、2020年に文庫本が出版されています。瀬尾舞子さんのあと少しもう少しという作品のスピンオフとなる作品です。これもいい作品でしたね。後書きに浅野敦子さんの言葉もあるんですが、そこに太田くん会いたかったよという言葉が書かれていて、もうそれまさしく読みながらそのまんま浮かびました。この物語はろくに高校に行かず、かといって夢中になれるものもなく、日々をただやり過ごしていた太田くんが、ある日先輩から1歳の娘鈴香の子守りをしてくれないかと言われることから始まります。太田くんは断りきれず、引き受けたはいいものの泣き止まない、ご飯を食べない小さな鈴香に振り回されながら、なんとかひと夏を乗り切ろうとする16歳の出会いと別れの物語です。子供の面倒を見るという太田くんに、もう何も大事が起きませんようにと半ば祈りながらハラハラする気持ちで読み進めていたんですが、見た目とは裏腹にとても真面目で一生懸命に子供のことを考えていて、お世話していくんですね。どうしたらご飯を食べてくれるかとか、栄養は大丈夫なのかとかね、なかなか思い通りにことが進まない赤ちゃん相手に、まるで友人といる時のように話しかけて、不器用ながらもお世話をしていくうちに愛情が芽生えていく姿がもう微笑ましいったらないです。もうニコニコが止まりませんでした。太田くんは自分の高校生活に意味を見出せずにいて、仲間と一緒に何かをやり遂げる充実感を味わったあと少しもう少しの頃が忘れられずにいるんですね。で、その時期を思い出しては何にもならない日々を過ごしている今の自分が嫌でだけどどう踏み出していいのかもわからずにいるんです。そんな太田くんにとってこの鈴香との1ヶ月は、子供との接し方やお世話をできるようになるということだけではなくて、見た目も年齢も気に留めず接してくれる人や、自然に仲良くなる子供たち、何の曇りもなく駆け寄ってきてくれる鈴香を通して人とのつながりや向き合うこと、自分を見つめ直す時間もくれたかけがえのない時間だったんです。瀬尾さんは教師をされていた経験もおありなので、この日常にある10代の葛藤や不安を丁寧にすくい取っていて、この背中の押し方もね、すがすがしくてだけど温かくてじんわりと心に染みました。終盤はこの別れの切なさを感じるんですが、その先にはこれから新たに一歩を走り出すんだなという希望と期待に満ちています。悩みながらも踏み出せずにいる人や、ほっこり青春小説が好きな人にもおすすめの一冊です。今回は瀬尾舞子さんの作品を7冊紹介しました。瀬
瀬尾さんの作品はそれでもいいんだよと思わせてくれたり、一生懸命に生きている姿はきっと誰かが見ていて認めてくれる人や助けになりたいと思ってくれる人がいるんだなというのを気づかせてくれます。きっと読んだ人それぞれの心にそっと寄り添ってくれる作品ばかりだと思います。瀬尾さんはいつも本が完成すると楽しく読んでもらえることが一番だと思ってくださっているそうで、瀬尾さんの本はどれも温かさと優しさ、時には切なさの中にも心がふっと軽くなるような楽しい読了感があります。まだまだ紹介しきれていない作品や読んでいない作品もあるんですが、また紹介できればなと思います。皆さんの瀬尾舞子さんのおすすめの本や好きな本も教えていただけると嬉しいです。今月から風邪と花粉症による鼻づまりと、なんか声がちょっとプルプルするという現象がありまして、聞き苦しいかと思いますが、すみません、しばらく続きます。花粉症の方は辛い時期ではありますが、おうち時間を楽しみながらゆっくり過ごしていきましょう。今回も最後まで聞いていただきありがとうございました。今週も素敵な読書時間をお過ごしください。